あ、ちっちゃいな。そう。M 君みたいに言うね。あ、行くのか。そっちか。なんでパパの方に来た。あ、コードが汚い。あ、おーっとする。どこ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 。ママおでて食べてんの。おっと、クッションを階段のように。ちょっとそっか。そっちじゃない。お、ヒュッと登場。お、ママ投げないでよって言ってる。座った。おい。おい、いい。くしゃみしたよ。